どうもこんにちは、日暮小学校物語優作です。今日はですね、曲のね、締めを飾る素敵なコードたちというお話をしてみたいと思います。皆さんね、ウクレレを弾かれて、まあ、1曲ね、丸ごと弾いた後、最後の終わり方、結構重要ですよね。まあ、終わり良ければ全て良しという言葉があるように、まあ、終わりのね、この締め方というか、畳み方ですね。この曲の締めの部分の印象によってね、その演奏に対する印象が大きく変わってきます。で、その印象を良くするために少しでもね、考えておきたいことがありまして、例えばですね、曲の終わりのコード、最後のコードが C。だったとしますね。こういった場合に C でまあ普通に終わってもいいんですけども、若干コード名を変えていく、つまり C っていうピュアなねコードではない和音の構成を変えたコードっていうのを採用することによって、より印象よく弾くことができます。例えば貝花平という曲の最後のね、こうバンプっていうのがあるんですけども、でこうやって今 C で終わりましたけど、この C っていうコードではなくて C の音にレの音を足してみてください。そうすると普通に C 弾くとすごく分かりやすい音ですけど、レを足すだけで非常にですね、キランとね光るような音色、まあ、コード感が生まれますので、こう例えばですね、というような感じで終わることによってね、より曲の雰囲気が良くなるんじゃないかというお話ですね。で、まあこれが一例です。このコード名は C アド9と言いまして、ちょっとね、聞き慣れないコード名だと思うんですけども、ただ C のコードにレの音を足すだけで作ることができます。で、アド9、C アド9に関してはこれ以外にも、ね、こういった弾き方もあります。で、ゴブレットをね、持ってきて、こういう風にね、持っていく、これ高いレが鳴ってる状態か低いレが鳴ってるか状態かっていうだけなんですけども、このどっちかにするだけで曲の印象が良くなります。で、今回まあ貝花平っていうこの曲に関してはこの低いレの方がいいっていうことですね。これちょっと変ですよね、この流れだとね。だからこういう風にしたらいいんじゃないかなと思います。あと他にですね、こういった終わり方、こういった形でもう開放の状態ですね。何も押さえない状態。このコードね、名前で言うと C6 という名前になります。ちょっとね、余韻を残したような終わり方ができるので、まあ、これはこれで知っておくといいんじゃないかなと思いますね。で、あとはですね、こういったのも、ものもあります。はい。これはですね、今こんな状態で、1弦2弦の5フレットをね、押さえてる状態ですね。で、この名前は C6-9th っていう名前になるんですけども、このラーの音とレーの音を両方鳴らして C のコードに混ぜてる状態ですね。もう一個だけありますね。タタタタララタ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 タラタタタタラタラ。これはですね、C メジャー7っていうコードでして、1弦2フレットを押さえて弾くだけなんですけども、こういったコードもいいんじゃないかなということですね。まあお好みによるんで、もう普通に C が好きなら C で終わってもいいし、曲の流れとか展開によって少しどれが合うかっていうのも変わってくるんですけども、こういったですね、締めのコードのね、引き出しをね、少しでも知っておくと非常にいいんじゃないかなと思います。で、はい。ということで、C アドナイスがまず一つですね。で、もう一つが C6。はい。で、次が C6 ナイス。で、最後が C メジャー7。はい。まあ、この4種類ぐらい知っておくといいんじゃないかなという気もしますけども、今回はね、キーが C の場合の曲に限りますので、他のね、キー、まあ、調に移ってしまえば、F のキーだったら最後の
コードは FAD9 とか F6 とか F69 とか Fm7 で終わったりという形で曲の調によって変わるのでそこは気をつけてほしいんですけども、はい、C って一番使うキーですよね。なのでこの4つ紹介しました。まあ、どんな曲にも大体あの入れ方さえ間違えなければ雰囲気よく終われますので一回試してみて合うかどうかっていうのも楽しんでみていただければと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。さらに下の説明欄にあるメールマガジン、こちらでは限定公開の動画をたくさんご用意しております。メールマガジンにご登録いただくだけで定期的に皆様の遅れ上達のお役に立てるより深い内容の動画を配信してまいりますので、ぜひご登録ください。またブログ、日暮音楽工房のブログもぜひチェックしてみてくださいね。